ビスが、そこはぶつかっちゃうってこと？もうちょっと大きい刃がいいんじゃないじゃん。曲がっちゃってるね。こっち側がいけるかどうか。そのビスが当たっちゃってるところでさ、曲がっちゃってるよ。ここでね。これはいけませんね。これ切っちゃうか。この辺まで。それでここ穴開け直して。どれ？ね。それしかない。あ、いいじゃん。いいんじゃない？まだいけない。その切り方のしたらさ、おお、いいじゃん。こっちでしょ、来たの。こっちは綺麗でしょ。やっぱ当たるとこはダメだね、汚い。もう一回それで一回やり直してみる。ダメよ、映像が。それで見て。わかりませんね。けたぞ。だから実際はもっと大きい台の上でやるからそんなに
置いて、そこ。定規いっぱいいっぱいで作ってあればいいっすよね。多分。だって長いも大丈夫でしょうね。まあこのぐらいだったらいいかな。いいね。オッケー。